日は家に帰ると良かったですね、黄色い部屋を浴びて SNS に書いてあったから嫉妬がすごいのよ。えちょっと待って、何これちょっと、もうこれマックしちゃう、もうブロック見張りの前ですぐにブロック最近ではあまりにも心配するので今日の夜なんだけど、飲み会があって高校の友達のさ、武田と石井と菊池と木村と5人で新宿で飲むから男友達と飲むんだね。飲み会のメンバーを事前に報告。大学の頃の友達がちょっと差し入れの思いだったって2人だと思ってて、女の子を勝手に連れてきてるっていうのがあった。いやもう帰りましたマジで。知らない女性がいる飲み会には絶対に行かない。万が一先輩が女性を連れてきてしまった場合、女性の対角線に座り距離を取る。女性と一緒に写真は撮らないんだ。